ガルバさん、アメリカ民主党はいろいろやってくれますね。オバマ大統領の戦略的放置からバイデン大統領の戦略的認知症へ戦略的じゃないですから世界を振り回してくれます、はい、うん。米国防長官、台湾政策変わりなしと、うん、バイデン氏軍事関与発言を受け、うん、アメリカのバイデン大統領が台湾が中国から侵攻された場合の軍事的関与を肯定したことについて、国防長官がこれまでの台湾政策と変わりはないと強調した。この発言はバイデン大統領が23日記者から台湾有事の際に軍事関与するかと問われ、それが我々の責務だと即答したもの、うん、アメリカの歴代の政権は台湾をめぐって軍事関与の有無を直接言及しない、いわゆる曖昧戦略を続けてきたと、はい、いうことなんですけども、はい、まあ、ちょっとこれ失言なのかなと、うん、いうのもありますし、はい、まあ、なんかいつものパターンが、はい、来たなと。バイデンはまあお年寄りですし、はい、今までも選挙中もずっと口が滑ってきたりとか、うん、トランプのこととブッシュのことを間違えて喋ったりとか結構致命的な秘密をしてるわけですよ、はい、で今回も、はい、まあ、ちょっと踏み込みすぎてしまったと、はい、うん、そうですね、いうことが、はい、まあ、批判されたんですけども、はい、まあ、台湾は歓迎していますし、で、あの自民党の佐藤正久さんなんかも、うん、はい、あのなんか歓迎すべき最高の失言だみたいなことをイエス失言じゃないかみたいな言ってましたけどね。確認してもイエスって言ってしまうぐらいボケてんじゃないかっていうのもあるしあれはわざと言って、はい、まあ、その後で取り消したりとかして、ちょっとこう雰囲気は盛り上げていくっていう、うん、プロレスだろうという話も一応ありますので、まあ、まあ、しょうがないっていうかね。やっぱそのバイデン大統領の場合、うん、そのこういうだからなんか発言があった時に、うん、これはもしかしたらこういう反応があったことを想定しての狙った発言なんじゃないかっていうやっぱ見方もあると思うんですよ。いやいやいや、だけどバイデン大統領の場合は、うんうん、あ、これはボケだなってなっちゃうのがやっぱりこれちょっとやっぱ年齢的にもそうだし、はい、これまでの失言の多さを考えると、うん、なんかこう素直に喜べない部分もありますよね、はい、トランプ、いや、歓迎すべき発言ではあるんですけど、トランプは暴言を言ってもう、はい、あの焦げつかないことでテフロン大統領って言われたんですよ、はい、トランプは何言ってもこう暴言言っても許される、うん、セクハラやっても許されるみたいな形だったんですよ、うん、でバイデンもボケによって焦げつかないっていう、はい、テフロン化してるっていうね、最近ではもうあの国際問題にならないっていうね、ああボケだなっていう、逃げれるっていうのは、ね、まあ、支持率でいうと、はい、まあ、トランプバイデン両方低いですからね。そうですね、うん、トランプ大統領も、はい、まあ、かなりやっぱ支持率は低かったし、で今バイデン大統領もすごい低いですからね、それを考えると、うん、まあね、そういうもんなのかなということも思いますし、はい、 そうですね、いや、そしてあのこんな発言もあったんですね、うん、まあ、発言というか、うん、バイデン氏日本の常任理事国入りを知事、はい、国連改革の必要性で一致と、これボケじゃねえかってちょっと思いましたけどまあこれあの共同声明にも盛り込まれたんで、岸田首相と米国のバイデン大統領は23日の首脳会談で安全保障理事会を含む国連の改革と強化の必要性で一致した。バイデン氏は安保理改革が実現した場合、日本が常任理事国に入ることに支持を表明、会見終了後発表された共同声明にも盛り込まれたと、うん、でこういうそのアメリカの発言というか、うん、声明っていうのはあの初めてではなくて、うん、まあ、2015年安倍政権時代にもオバマ大統領と、うん、はい、そうですね、まあ、その安倍総理の間で、うん、はい、あの交わされていたというか、うん、共同声明の中に、はい、指示が盛り込まれていたということなので、まあ、これ方向性としては、うん、あのもしその国連改革が実現するならという前提ではありますけれども、うん、はい、まあ、日本の支持を表明したと、うん、でこれはやっぱその2015年の段階と、はい、今かなり変わってきてるなというのが、そうですね、はい、あのやっぱりロシアなんですよね、はい、ロシアのウクライナ侵攻で、うん、あのお前常任理事国の、うん、なんていうか立場としてどうなのよっていうのがあるわけじゃないですか、はい、そうですね、まあ、だからこれでロシアをもう完膚なきまでに叩きのめせば、うん、やっぱりこの敗戦国の立場っていうのがロシアに行きますからね、はい、うん、だからやっぱりその そうなった時に、まあ、その国連を改革して、うん、常任理事国からロシアを、うん、まあ、飛ばしてですね、はい、日本がそこに入ると、はい、いうことでいいんじゃないかなと、うん、だからただその今拒否権とかがあるの で、 そうです、じゃあそれ今成立するのかっていうと難しいわけですから、うん、はい、じゃあもうなんか新国連にするか、そうなんですよ、うん、もう別に作るしかないんですよ ね、 ですね、中国も入ってますから、うん、中国は絶対に反対しますし、うん、ロシアと中国が仲のいい国に圧力をかければ、うん、やっぱその国たちはやっぱり反対する可能性が高いんですよね、うん、そうですね、ということはもう
もう新国連ですよ。そうなんですよ、はい、ただこれやっぱ考えてみるとその新国連、うん、まあそれ多分形としてはその民主主義連合みたいな形で、うん、そうなってて2つに分かれちゃうんですよね。作るとまたなんか新冷戦的な感じで分かれてしまうっていうのもあるし、だからその新国連、はい、その新民主主義連合のやっぱトップはまたアメリカとかになるだろうし、うん、まあ、その次でまあ日本とかドイツとか、うん、はい、まあ、そういうなんかヨーロッパの国とかが入ってきて、はい、で片っぽにはまあ中国が今度盟主になって、はい、で手駒のロシアみたいな、そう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 、うん、でそういう形になりかねません、ね、意外とこういう権威主義国家ってね、中国ロシアにつくような国が今世の中多いんですよね。そうですね、小国だったり権威主義国家で、うん、まあ、あの一部の人間に賄賂を送れば何とでもなる国がいっぱいあるので、はい、あの民主主義が正しいと思ってるのは日本人なんですけど、うん、そうじゃない、強い国、うん、強い国っていうか、まあ、あの要はヤクザっぽい感じでガツガツやってもらった方が俺たちまとまるよねみたいな国っていっぱいあるんですよね、うん、実際中国もそうですから、はい、そう中東とかまさにそうですもんね。 中東に民主主義はなかなか、はい、そうです、やっぱりまだまだちょっとこうね、まあ、発展途上な、はい、もう、まあ、いやというかやっぱ宗教的な背景で難しいんじゃないかな。そうだからもう、民主主義っていうゴールじゃないんですよ、もうね、うん、あそこは永遠にあれなんですよ、うん、もうあのままなんですよね。そうですね、はい、でいやそう考えたら日本めちゃくちゃすごいですよね、はい、日本はだって世界で一番最初に民主主義やってたと思いますよ、うん、女性の権利も低くないですからね、ずっと、うん、だっていまだに財布握ってんの女性ですからね。あ、そんな国ないっすよ。そうですね、ないっすよ。やっぱもう尻に敷かれて、はい、でそれこそなんか笑うセールスマンの世界ですよね、うん、笑うセールスマンに出てくるあの男性の悲惨さたるや、うん、そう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 、もうみんなこうそうペコペコしてね、奥さんにね、尻に敷かれて頼むからあと5000円小遣いあげてくれって言って頼んでるわけですからいや本当、いやこんな国ないっすよ。そうですよね、はい、本当、まあだから極論言うと、うん、日本こそが多分その民主主義連合の中では、うん、一番こう名手になるべきなんですけどね、はい、アメリカよりももう、うん、行ってると思いますよ、はい、いい方向に。そうですね、アメリカはやっぱその脆弱性が、うん、やっぱ大統領選の時 の、はい、あの襲撃事件とかで、はい、まあ、その発露してしまいましたし、うん、はい、まあ、BLM の運動とかでも、うん、やっぱあそこ破壊活動をやっちゃうのが、はい、本当に危ないなと思うんですよ ね、うん、そうですね。でも日本の場合は、まあ、穏健ですからね、うんうん、まあ、もうなんか破壊活動とかじゃなくて、まあね、その左派でいるとしてもあのヘルメットかぶって行進するとか、うん、はい、それぐらいですもんね、はい、この前あのびっくりしたんですけど、あのなんか60年代とかの安保反対運動だったじゃないですか、うん、はいはいはい、あの学生運動、うん、あのなんか残党ってまだいるんだなっていう。あー、まだね、うん、はい、それであのこの前5月22日とかにデモ活動をやっていて、はい、あのなんかそれこそまあヘルメットかぶって、はい、中国への侵略戦争をやめろっていう日本とアメリカがいやバカだな。だからバイデン大統領が来日して、はい、そのクアッドとか、うん、その枠組みを強くして、うん、あのしっかり中国に向き合っていますっていう話なんですけど、はい、だから日本とアメリカは中国への侵略戦争をやめろみたいな、うん、どういうなんか空想の話をしてるのかいやまあ残党が残ってますね。残党いるんですね。成田空港反対とかもやってましたし、途中ね、成田闘争ですね、成田闘争とかもやってましたしね、うん、はい、世界線がおかしいですよね、はい、はい、直輔さん、ごめんなさい、ありがとうございます。秘宝、岸田文雄のクレカがスパチャを検討して動けずYouTube のだったから岸田文雄なんかスパチャできないんですけど、あら、そうなんですか、岸田文雄首相ですね、限度額に限度額に達しちゃいましたね検討して動けずかわいそうに、はい、なるほど、なぜか分かんないけどできない、なるほどね、はい、M 千代さんに5000円あざさえと岸田文雄首相がスパチャできないみたいなやつが代わりにスパチャしていました。なるほど。岸田文雄さんメンバーに登録してくれましたね。岸田文雄さん500円ありがとうございます。和田君こんばんは。首相です。私は日米共同会見で日本の強化を加速するために防衛費の爆上げを高らかに宣言したよと自慢してますね。私の男がそそり立ったね。なんだそれ。どういう意味ですか。バイデンさんも私に熱い眼差しをで強い支持を表明したよと。ということで、あ、やっとスーパーチャーできるようになったはい、あ、もう一人、岸田文雄さんもう一回、500回ありがとうございます、彼も国士中の国士だね。二人の五国の鬼がマスクを外して熱く融合すれば世界最強のタッグで、マスクを外せないとパンツも脱がせられないからね誰の脱がせそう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 、ケネンはバイデンさんの老衰ぶりだが、私が大増税でアジアに平和をもたらすよ、平和の9割は軍事力だよねと。あ、なるほど、軍事力上げるために、あ、軍事力を上げるって言ったのはあれ増税するだけもかもしれないね、はい、
増税の口実として、はい、そうですね、それそれでちょっとどうなのかなってなりますよね、はい、うん、うん、はい、そこに引っ張られて分割したら遅れたということで。